にやっぱり一度二度ではなくて3回4回とか、ね、連続して追うってことは必要でしょうね、はい、牧野から岩波です。岩波は今日は J1 通算200試合目のメモリアルゲームです。さあ酒井宏樹えぐってきた酒井、これはゴールキックです。いいんじゃないですかね、田中達也が引いたそのできたスペースにですね、酒井宏樹が長いランニングしてボールを受けるという形ですからね、はい、ディフェンスの背後ですから、この仕掛けも待たずにですね、まあ、ゴール方向に仕掛けたというのはいい選択だと思いますね、はい、